じゃあ、キムさん。勉強始めましょう。 <네> じゃあ、今日は発音の強制です。うん。발음強정이요ね。 <네> <네> 発音強制したいですが、 <네> 今日は私は日本語で話します。あ、全部だ、日本語らしいのよ じゃあ、3分の1、韓国語、3分の2、日本語で頑張りましょう。3分の1は韓国語、3分の2は日本語よ。じゃあ、画面を見ましょう。画面を見ましょう。ここに漢字がありますが、この漢字、下に書いてありますね。アイと読みます。いいはんちゃーの恋愛라고言うのです。 はい。でも <네> 、一つずつ読むと、アイ早く読むと、恋愛です。うん。話を聞くと、恋愛。빨리읽으면、恋愛。ね <네> 意味は何ですか恋愛の意味は、よそうです。じゃあ、 <네> この発音ですが、 <네> レベルが高い人も、 時々間違える発音です。あいい발음이レベル이높으신분들도틀리는발음이네요。間違える人もいます。ねえ 、네 。ああ、<laughs> <laughs> 틀리는사람도있습니다。<laughs> 네、 <laughs> じゃあ、 <네> その原因考えてみましょうか。はい。じゃあ、まず、このひらがな。恋愛。ひらがなに慣れていない人は <네> 、韓国語で 각도 思いますが아 히라가나에 적응되지 않은 사람들은 한국어로 쓰잖아요. 저도 한국어로 써요. 자 이거 네. 한국어로 쓰면 어떻게 발음을 써줄까요? 어렌 아이. 소재스네. 네. 탑은 코 얻에 가키 마센가. 어 이렇게 쓰죠. 어 선생님 한국어 잘 쓰시네요. 감사합니다. じゃあ、これ、一つずつ読んでください。韓国語の話がもう読んでください。読ん、さい。じゃあ、早く読んでください。はい。はい。ね、빨리읽어볼게요。れない。でしょ今、キムさん、レナいと言いましたね。レナい。それ、日本人が聞いたらわかりません。あ、日本사람이들으면、言え하지못하はい。れないわかりません。 なんですかこれ、レナイじゃないよ。一つずつ読んでください。다시한번、하나씩한번읽어볼게요。ね、レン、ア、イ。じゃあ、その原因ですが、ね、この音、早く読むとき、ここに移動しませんかああ、한국어로읽으면、받침、저기에있는にゅんあーをよぬんでじゃなそうなんです。ね、それで、 早く読むと、レナイ <네> と読む人がいますが、韓国語の話です。れな、はい。でも、それ <네> 、日本人わかりません。ああ、이렇게연음으로해서、れない。라고하면、日本사람들은모르는거예요。うん 、응 、何の単語かわかりません。ね <네> 。から、一つずつ読んで、早く読んでください。レナイ ダメです。あ、いいこと아니에요恋愛。恋愛。そうです。<ー>じゃあ、この原因、もう少しチェックしましょう。いい問ちょっとチェック할けよね。왜틀리게되었을까보실けよね。単語があります。ね。じゃあ、キムさん、ゆっくり読んでください。韓国語自然に読んでください。자연스럽게읽어주세요。ね。はん、く、 じゃあ、ソノハズン。ね。インター,ネーションル韓国語やよ。ね。こうやって読むじゃ、今。韓国語。で 、네 、そうです。じゃこの単語も。ね。この音がこっちに移動したんですね。で、ね、ここに発音記憶が、音に移動したんです。そうです。じゃあ、次。一つずつ読めば、もうネイティブだから、ね、大丈夫ですね。ね。<laughs> 早く読んだら。 こうなりますね。ね 、네 。いらっしゃるでしょ。금요일。そうです。でもこれもこの音がこっちに <네> 移動してしまいましたね。そうです。이번度は移動したいそうです。3つ目もそうですよね。3つ目の音が、この音が右に移動しました。そうです。는게이4つ目もこの音が右に行きましたね。そうなんです。네 これ、韓国語のイントネーションの特徴です。あい이게한국발음의특징。그렇죠。でも、この法則を日本語に適用しないでください。あいい법칙을日本語へ적용하지말아주세요。<笑><笑>じゃあ、単語 <네> 見ましょう。ね 、네 。頼ぼした。一つ目。ね <네> 。これ、電話と読みますが。그렇죠。じゃあ、これも、 韓国語で書くと 、네 、ね、韓国語書くとこうなりますね。電話。そうです。 <네 S 2> それで、早く読むと、この音がこっちに行ってしまいますが、ね 、네 、빨리읽으면よ。日本語はダメです。日,日本語は안되는거죠。そうです。なので、ね、一つずつ、で、ん、は、早く、電話。 음, 대, 이거를 한국 사람들이 한국 발음법칙으로 빠르게 읽어서 대, 화 이렇게 하면 안 된다는 거죠? 나, わかりません. 네.そうです. <laughs> 자, 두つ째 네.この 漢字.金曜日と読みます. 네, 이 한자는 金曜日. 자, 1つずつ. 네. 金,요宇,인데 네, 하나씩이요. でも,

金曜日。あ、제가좀자주그러는편이에요。金曜日。ね 、네 。장음、超音。 <네> ですから、金曜日。金曜日。それから、ここをここに移動するのはダメですね。ね 、네 、移動하면안되죠そうです。じゃあ、日本語、金曜日。金曜日。そうです。じゃあ、3つ目。 네、 これこんにゃく。 콘약쿠또読みますが 히라가나가苦手な人 히라가나를 잘못 쓰는 사람들은 아마 이런 식으로 쓰나? 그렇죠. 콘약쿠 아니면 콘약쿠 이렇게 쓰겠죠. 쿠 <laughs> 네, 네. 쿠. 크 라고 쓸 수도 있고 쿠. 쿠라고 쓸 수도 있고 구, 그건 구예요 구. 구구당할때 구. 쿠 그건 꾸. 꾸러기 할때 <laughs> 쿠. 쿠? 그건 끝 끝할 때끝 풀하고 쓸것 같아요 쿠. 참 여러분 아시겠죠? 네. 일본인은 이거 다 구별이 구별하지 잘. 않아요. 네, 이게 잘 구별이 안 되죠 일본 분들은. <laughs> 네, 일본인들이 한국을 했을 때 약간 네. 이상한 거 이런 것 때문에 네. 이상한 거예요. 네. <laughs> 열심히 하려면 해요 저도. 그렇죠. 선생님은 발음 되게 좋으신 거잖아요. <laughs> 감사합니다. 근데 틀리죠. 아무래도 외국인이니까. <웃음> 네. <웃음> 네. 근데 어떻게 쓴다고요? <laughs> 아. 쿠키 할때 쿠. 이렇게 많이 쓸것 같아요. 아, 그럼 쿠키 할때 쿠. 네. 거칠게요 네. 이렇게 하면 되는 거죠? 이렇게 쓰는 분들이 많을 것 같아요. 네. <laughs> 자, 고얏테 카쿠노데 네. この音がここに移動してしまいま 네. 이 발음이 저쪽으로 이동하는 거죠? 네, 뭐. 다음에 됐어요? 안 돼요. 일본어는? 네. 婚約。婚約。もう一回。婚約。そうです。<laughs> ね、さっき一回目、첫번째는약간にゃうん。は動、약간は動해버렸어요。ね。ダメです。婚約。婚約。そうです。四つ目。ね。ねぼんちぇ。この漢字。ほんや。です。ほんや。 はい。<laughs> じゃあ、韓国語で、ね。いらっしゃい。はい。じゃあ、これも、この音こっちに、ね。移動させないでください。移動しきじまらずせよ。日本語は、ほんや。ほんや。そうです。韓国사람들이빨리발음하면、ほんや。ダメです。わかりません。ね。そうです。日本語は、ほんや。 本屋。じゃあ、上からもう一度読みましょう。ね。じゃあ、キムさんは、リピート、お願いします。ね。電話。電話。金曜日。金曜日。婚約。婚約。もう一回。婚約。婚約。もう一回。婚約。婚約。 婚約。<laughs> もう一回婚約。婚約。そうです。本屋。本屋。そうです。<laughs> じゃあ、次回チェックを했는데요。ね <laughs> 일단 맨 처음에 히라가나를 외울 때까지는 한국어로 써도 돼요. 네. 써도 되는데 히라가나 외운 다음에는 꼭 히라가나로 써주세요. 네. 그러면 틀릴 일 없을 거예요. 네. 한국어로 쓰기 때문에 나중에 깜빡해서 연음시켜버리는 거거든요. 네. 네. 그래서 꼭 일본어는 히라가나 아니면 한자 가타카나로 네. 써주세요. 땀이 나네요. 하이. <laughs> <laughs> so 네. じゃあ、キムさんも少し、ヨンウン、レありますから、気をつけてください。ヨンウン있습니까注意하도록하겠습니다。はい。じゃあ、皆さんも気をつけてください。 <네> じゃあ、今日はここまでです。お疲れ様でした。お疲れ様でした。